あ、スーピーイオスさんは確か前回か前々回が初参加の方だと思ったんですが、そう、100回目で5連勝したんだかな、確かすごい連勝したんですよね。連勝制限に届いたはずです。オーダーセレクト。まあキャラもちょっとやっぱり変わってますね。ユリ、キング、剣数が裏か表かどっちか。裏ですね。あ、先輩 K ダッシュはユリ。これもやはり K ダッシュちょっときついですが、ユリなら勝負できる。さあシュートはしっかり前転で避けて落ち着いている。さあこれはびっくりからの強気な行動でしたがガードされてしまう。後転で避けて一気に画面端、うまい。さあお互い落ち着いてますね。ここは透かし投げもらってしまうが、おっと強気。さあここはもう強気にいく。さあ残りタイムがないがここでミンス。うわー、さあビンタで手が燃えてしまう。続いてキング、イオさんの意識配分がとてもいいですね。もう行かなきゃいけないところは強気に行くっていうスタイルが非常にうまい感じがしますね。さあここはスタイリングから、さあこの体力殺しきれないのがキラシュ。さあ距離を取って疲れさせていく。むしろこのまま逆転してしまいそうな勢いですが足払い。さあこれが K ダッシュの怖さ、一気に対象裏牽制まで回ってしまう。ここはしのぐ、裏剣数無傷で生還して中堅のキング。さあベノムが近い。さあ端に追い詰めているのは剣数側ですが、うまい前転から、さあここはシンボお互いかなり慎重ですね。足早いからもう一回。さあここはガーキャン、確かに三つ星さん決して無理する必要はない、慎重にいく。あーここでジャンプリーが刺さってしまう。あれ三つ星さん当てるの非常にうまいですね。さあ勝ったのは三つ星さん。あ、そう、ナナさんワンピーだった。ナナさんワンピーだわ。オーダーセレクト。さあ三ツ星さんが3連勝中。さあマーさん止めることができるか。もっとメイリーを選択している。さあメイリーも多分ノーゲージ捕まったらほぼ理論上死んでしまうんじゃないかと思うんですが、かなり危ない試合。ドスコイから画面端は脱出するが、さあ小足を3発刻んで、あっここで捕まってしまう。さあ一発の火力が、火力の差が広い。さあヒーローモードで立ち回っている。あー茶菓子返せない。画面を見ていたんですがしゃがみシール返せず。
先鋒戦は平子が取って出てくるのは裏ロバ。さあ吹っ飛ばして追い返していく。うわー抜けたじゃえ、タッチ、おっとここはミスってしまうが、ミスってしまうが半分以上減っている。いやーこれはきつい。吹っ飛ばししゃがしで抜けるんだね。結構持続もあった気がするんだが、ちょうど噛み合った感じか。さあ裏タク1枚ですが、ここはちょっと倒しておきたいが、まだ平子の体力が結構残っている。これはもうガキャン使わざるを得ない。さあしかし水戸さんもダメージを取りに行く。ワンコンも刺さって置き攻めはドスコイ重ねてガーキャン後転、目まぐるしい攻防。さあたまに引っ掛けて、これは前転しているが確定している。しかしちょっと残っている。この体力が非常に厄介。ここはもう使うしかない。さあ個人的に非常にこれ、まあ、裏タクの、まあ、天敵の一人だと思うんですが、このキングさばけるか。さあキャンして、さあ今のはちょっと危なかったが、これは噛み合ってしまう。さあ三つ星さん勝利。名前を動画のね説明文で削られるのをがっかりしてましたが、本当に申し訳ないです。オーダーセレクト。さあ起きたサワーが霞のカラーを取られてがっかり。先方はキング対霞。これ先方戦だとこの組み合わせは結構いい勝負だと思うんですが、さあしかし三つ星さんもだいぶやってるはずなんでね、あまりやっていない数え事がこの組み合わせを制すのは結構きつそうですが、さあ C ボタン押す。おっと弾を使って、さあ苦しい。ボコボコ攻撃が当たってしまう。ここでワンコンボ、いやー強気、しっかりニヒット。さあ MB 分かんないです、そのあの意図は分かんないですが、実質俺の勝ちとか言ってる。なんか数え事が狂い出したぞ。あけどあの MB はまあ一応置きたいくみたいになりますからね。さあしっかり跳ね返して、うまい吹っ飛ばしが見えているが大丈夫か。うまい抜けていく。さあ跳ね返して、さあ数えゴッドがペースを取り戻してくるか。さあガーキャンして、うまい、ここはトルネードやると思ったと言ってるけど素直に食らっている。うまい振り向き昇竜。さあこれ中堅戦、こう跳ね返して、さあ風ごとが冴えている。さあ下段から下段、あーめくっている。さあクーラーが剥げ上がってしまい、出てくるのはパオ同キャラ戦。おっと跳ね返していく。あーっとこれは危ない。さあ小足から金利を重ねていくが、しっかりガードしているのは数えごと中段をガード。
さあ体力五分だが三つ星さん側がまだ霞が残っている。さああー落とされる、これは厳しい。だはい、お疲れ様でした、ガザイゴット。はい、ということでこっちニピが何目、あと直樹さんしかいない。ニピ側残すカードは初期と直樹。まあ初期さんここで止めてくれることでしょう、やり込み系の初期としては。あ、すいません、灰皿取ってもらいますはい、あ、大丈夫です、大丈夫です、大丈夫です、ごめんなさい。はい、ということで試合の方を見ていきましょう。1ビーガー三つ星さん、ヒーラーコー、カスミキング、対するは初期ユリ、K ダッシュハイデルン。はい、先鋒戦露骨に当ててきました。この組み合わせ、初期はこの組み合わせ賞賛ありと見て組み合わせていますけど、いきなり大変なものを食らって、初期がやばいやばいと画面端にいる。ダメですよ、それ間に合いませんユリは段階が早いので、斜め D 斜め、あーまた食らった、斜め C 斜め D 斜め C を出しちゃうと踏みつきが間に合いませんということで、初期さんがちょっと落ち着きを取り戻してきたか。なんだ、雷陽剣が消されている、初期に同様の色が出ている。なんかあーっつってるけど、かぶせてかぶせて、光景をガーガー宣伝されたけど運が良かった、裏向いてた、そのまま勝利、初期が処理って、先鋒戦初期の有利の勝利。しかし初期が苦しいと言っている。あ、しかしユリ側も体力が残すところ2割半ぐらい、いかに減らされずに三つ星側がキングで処理できるか。なんだ今のは、やってないと言っている、メンテをしたのはあなたのはずなのにやってないと言っている、俺じゃない、メンテしたのは俺じゃないと言っている。しかし出てくるは時報初期ケイドシュ、さっきからいいパンチングマシンになっているがこのまま三つ星にやられるのか。私としては流れを止めてもらいたいところですけど、なんとって私が出れないんで。アインシェルやっと落ち着きを取り戻した。ここのだ最速ジャンプし、画面端で捕まえたところ三つ星側が拒否、前転で拒否、かぶさってアインセカンドスパイク、体力的にはほぼゴム、ゲージ状況は初期の方が上回っているが、遠距離 C を出したところに初期が偶然前に飛んでいて近距離 C で迎撃、運も兼ね備えている三つ星。最後出てくるは初期でね、初期あと削るだけ、削り切って初期ほぼイーブンで大将戦しかし最後に出てくるはこの女の子、ポニーテールに似合う、何歳か知らねえけど、先ほどもこの組み合わせで奇跡を見せてくれた17歳、ほんと、いや分かんないけど、ショックとしては早めに殺したい、これはまあ当たり前ですけど、画面端で初期がやめてーと、だー初期さん殺されちゃうよ、装填読みを前転で逃げられる。ショックとしてはもう相手が赤ゲージになる前に3ゲージを決めてでも殺したい、危ねえって言ってる。
あー、カリバー時間的にもクロスカッターを重ねて、それ逆にタイム潰しちゃいます。それは初期、はい、ということで実況交代してください。初期さん、クソプレイが過ぎますよ。これ初期クソプレイタグついて、あ、キーさん、はい、そして 1P が出てくるのがアクアバッツ覇者、2012年、オズ、キーさんお邪魔します。俺このオズさんに対するキーさんの煽りが大好きなんですよ、はいはい、いやだからもう多分あの放送で公開するの多分初めてじゃないかな。そうだ、パスタだと結構やってたんですけど。で、ランダムになっているワンピガーのオズはイオリ、リン、ダイム。これランダムじゃないでしょ、これ撮ってる。あ、初期さんがスタート間違えた。あ、初期さんが間違えた。でもこれ今日あの人数少ないけど巻いてると思えば初期さんこのままやってくれるんで、はい、ではやっていきましょう。さあ、出始め表になってしまったタクマが、食感思ったコマとか使えるのかな。いやー、多分三鎮の構えのコマンドも分かんないんじゃないですかね。さあ、これはかなり厳しそう。はい、サクッと入って、高志ワンコも決めて毒斬り。高志ジャンディでかぶさって、あっと強引欲に固めていく。対空しっかり見せて、あいえあいえ。で、しかしまだ終わってない。逃げジャンプで逃げるが、あーっとここはガーキャン硬い硬い、フォロー突きでくる。初期さん、タクマじゃなくて後ろのクラウザー使いてんじゃねえかな。さあ、初期さんはここで K ダッシュ。さあ、ここでまず遠距離戦サクッといく。ここは激しい、おっさん殺す。あなんで立ってんだこいつは。おいおい、立っちゃった。ティーカは気持ちはわかる、嵐プレイに入ってるから前ビー来ると思ったんでしょ。何もしてない、何もしてないとか言ってる。空気がさっきのカリバーンがそうさせてる。なるほど。あとこっちをサンタ出してお客さんに投げを重ねていく。これケンタマッチですかね。ケンタマッチじゃねえかこれ。これはこれはそうですね、10年前のの試合だと多分これ終わった後にどっちも台を出て殴り合いの喧嘩になるパターンですね。お前ちょっと表出ようぜみたいな。はやっ。さあ、しかし時は現代だ。3段目を強で出そうとしてる。おっさん、さりげなく4ゲージ溜まりそう。あーっと今の前転、前転漏れ。これが KOF 上位プレイヤーの戦いか。キーさん勉強になりますね。そうですね、勉強になりますね。争いは同レベルの人間でしか発生しないですからね。間違いない。クズカゼ、ここはコンボしっかり決めれるか。うはい、やっぱりやってない。ブランカ出ている、2ゲージ終わり。さあ、ということで逆にこれ食感まだあるよが、この片目厳しい、厳しい、厳しい。ちょっと安いか、投げて、あと、鬼焼きは見えたけど、あ、いい。お、初期さんのボタンをバチンと叩いていく。初期さんね、どんな気持ち。初期さん、メンテ悪いよって。次は 2P 何だっけ、 M ダッシュだっけ、キャップだっけ、どっちだ。どっちだどっちだ。そう、 2P に直木さんしかいない。サーティン中だからもうこれ 1P にいた人も入ってもらうか。あれ、直樹さんいないの、サーティンやってんの。直樹さんサーティン中。ああ俺もあれ、おじさん、おじさんルーレットって思ったら普通にダイモン引いてる。お、ああ、Q さんは変わらずか。そうですね、HCR で、あれ、さっきおじさんなんかダイモン入ってたけど、ランダム。あ、ランダム。あ、本当にランダムだったの。あれ、俺も見てましたね、ガチランダムでしたね。ランダムにしたら結構強くねえかな。確かに、おじさんよく結構使うチームですよね、使うキャラたちだった。
で、先鋒は裏剣数対ひなこ。これはまだ結構遠距離戦はやりやすい方なんですかね、剣数が。そうですね、なんか ND 打たそうっすからね、飛んだらやっぱりあれがいいし、まあね、MB、ND がめんどくさそうですが、これ一発入る。逃げたい、捕まる、逃げられない。おっと、なんだ、おっと、あれ、ドスコイか寄り切り読み。まあ多分そうですね、結構強気な選択肢ですね。あ、そか、しかも裏、あれ単発で浮くから、あ、追撃も入るといいっすからね。まあ、食産的には後ろのフォアジャイを使いたいとは思いますが、え、フォアいるんですか、このステージ。後ろにフォアジャイいますよ。なるほど、さっきはクラウザーがいたんで、クラウザーも使いたいと思ったんですけど、はいはい、さっきと一転してすごいねちっこい。そうですね、お互いなんか牽制を振り合ってる感じ。減ってるのはクラーク。まあそうですね、これ多分クラーク多分結構きついはずなんですよね。おー、うまい。あとフランケン留学祭が潰れ、さあスパオさんもガードを固めるが、まあいいよガード。さあ C、 先進歩 C で出した。なんだちょっと懐かしの言葉を言ってしまいましたが、いやーディレイ前へ。さあオズが粘る時間、おーっと残り8秒で立ち絵、かなり裏元素がえらいことになりましたが、出てきたが裏シェル、いきなり歯食いしばらしてどうする。フガ、あー痺れなさい。おっとダッシュ、ジャンプD前へ全部中断、設置を繰り返している。まだ下段を匂わせなく中断、あれ結構強いっすね。あれ強いっすね、前へ稼働したて、しゃがし前へしかやらなかったんですよね俺結構めんどくさいですよね、あの強いんですよね。さあ Q さん裏ロバ1枚ですが、裏ロバだ、やっぱりそうですね、なんかやってくれる感が。さあ安定してガーキャン前線で逃げる。おっと捕まる、投げる、徹底的に画面端を嫌 う, そ, う、ね、それが、おっと欲張った。いやー、ここで一発、まだ使わない、置き攻め。おっと Q さんが盛り返してくる、無理だぞ。おっと3段目ガード、上に乗っかって、だー無理だこんなの。おずさんが普段楽しそうにやってるキャラじゃないですかやられて楽しいかみたいなさあこれダイモン対ウラロバ。おっさん最近っていうか、まあ、またやり始めてダイモンよくやってますね、使ってますからね。やっぱりあの自信装備するだけで本当変わりますからね。さあ雲掴みうまく上を見て、あこれ は, これはもう一回、うわこれはこれは厳しい。おっとジャパン、ここでも見せてくれるジャパン。おっと落ちた、ちょっと映像が映像が途切れております、映像が乱れておりますが、さあ、オズさん勝利。台風の影響で映像が乱れておりますが、オズさんの最後が、はい、最後どうなったのかよく分かんないけど、まあ、ダイモンが立ってましたから、立ってましたね。さあ